当に混んでた今日。今日は結構混んでましたね。本当。あれ撮ってる。あ、すいません。皆さんこんにちは。バンディック次でございます。バンディックガールまともさんです。はい。春から春ぶりだね。春ぶり、はい、ね。ね、あの詳しい内容はね、あの過去動画見てもらってね。はい、ということで、引き続きありがとうございます。こちらこそありがとう。よろしくお願いします。はい、ということで、今回ね、北海道やってまいりましたよ。はい、ということで、今日はね、一番こっちはね、こっち側にドラッと並べてます。そして、こっち、上島自動車販売店になりました。なんとこっちにはジルノーブルが飾ってあります。はい、ということで1台ずつね見ていこうか。はい、ということでね、今回上島自動車さんのブースに泊まっているジルノーブル。上島自動車さんは北海道の帯広で、バンテックの、正規販売店ということでね、新たに、スタートしました。ちょうど隣だったからラッキーだった。隣だったからね。で、ここ受付、バーって広いでしょ。受付、まとまさんいるからね。あ、いや、もう一回出る、まとまさんいるからね。受付は必ずまとまさんがいます。お待ちしてます。あ、いいこれ絶対怒られんな、俺。これ広くなってます。でね、ここでアンケートね、取れるようになってます。で、ね、はい、こちらニューモデルということでね、コールドバンクスです。今回ね、東京からそのままね、先週の東京からそのまま持ってきました。ごめんなさいね、本当にすっごい今情報みんな待ってると思うんだけども、イベント終わってからちゃんともう一回撮れるのね。埼玉でちゃんとやるのでゆっくりね。はい、続いてね、コールドバンクス S といえば当然コールドバンクスも持ってきております。見て、これちょうどいいじゃん。ほら、ラインが違うの分かるでしょ。あっちがコールドバンクス S で、こっちがコールドバンクスなんだけど、コールドバンクスのデザインを残しつつ、ちょっとねスポーティーなイメージでデザインされている。これちょうどね2つ並んでるから分かりやすいよね。ダークブラウン持ってきました。はい、あと次こっちか。はい、続きましてコールドリーブスでございます。ね、コールドリーブス S はねちょっと埼玉に置いてきちゃったんであれなんだけども、これ普通のコールドリーブス、こちらね用意しております。北海道店ね、スタッフが一生懸命案内してるんです。はい、はい、ということで納期を見てください。納期、はい、皆さんご一緒に即納宣言ということでね。はい、1回ずつでございます。もうねすぐご用意できる車あるんでね。ほら、北海道ってさ夏短いじゃんね。冬になったらなかなかその遊びに行くのも大変になっちゃうんで、この夏ね遊びたい、でも車納車がねちょっと来年なんすよねみたいになるんだったら、コーナツも出るってことね。秋のギリギリの北海道ね、雪降る前まで遊べるんで、ぜひともね、バンテック北海道遊びに来ていただければと思います。っていうか、いや違うよ、今イベントの案内だからね。イベントに来てもらって明日やってからまだね。はい、続いてこっち、はい、王道のジルシリーズ。今回ねジルシリーズ、こっちがさっきねジルノーブラだったからね、こっち側2台ジル520ということで、こちらを持ってきております。めちゃめちゃ人気のジル520でございます。これもね納期1ヶ月だよ。え、すぐ遊び行けるよ、どうする。いや、俺はいけねえか。俺はいけないんだね、別に北海道ね、あれだもんね、もう帰もねちょっとしたらショー終わって一週間して帰んなきゃいけないからね。はい、ということでジル520も今回ねしっかり準備してますので、ご覧になっていただければと思います。はい、続いてこっち、こちらがねジルですね。後ろ入り口の真ん中が広いジルでございます。これを見て、最短納期即納宣言1ヶ月ということでね、このジルについても、すぐ乗れる車が、まあ条件が合えばねすぐ乗れる車もあるということなので、こちらもねぜひご検討いただければと思いますね。ということで以上、全部で何台、こっそり上島さんの展示してる車も合わせようか。合わせて1、2、3、4、5、6台だね。春のイベントに比べるとこう横に長いの で入り口もねなるべくこう人が混まないように少しずつねこうずらしながら並べているので、見てもらうのもゆっくり見てもらえるかなと思います。うん、
新型以外の車についてはもうすぐご用意できる車ばっかりなんで検討していただければと思います。さっきさ俺ラジオ出たんだよ昼ラジオ FM にでいろいろ喋ってすっげー緊張してさ原稿とか読みながらでもすごいなんかレポーターの人が優しくてですごい上手にこうリードしてくれるもんだからねすごいね結構普段話みたいな感じでできたんだけどもそれでね今日晩飯どこがいいですかね何がいいんですかみたいないや実はちょっと僕花丸行こうかと思って花丸うどんではございません花丸ですしたらね一番いいっつって行くか、ね、今日花丸かじゃあぐるぐる回っちゃうか俺も回っちゃうかね回っちゃうかなんかすげえネタでっかいからさ超楽しみだよねはいそうだこの後ほら終わったら撮影行くじゃん旭川ねラーメンゲ覚えたね大丈夫メモってやるね絶対行こうねなんか11時ぐらいじゃないと入れないって言ったからもう早くお客さんいっぱいになっちゃったからもうさ札幌出たらすぐにラーメン食うそっから撮影行くからじゃあねあんま言うと怒られちゃうね何しに行ってんだっつうのって話になるんでねほらねとりあえずほらねショー終わったら小樽行って車庫単位行ってで帰ってきてで次の日朝日からゲンだよゲンやる今日も行ってやる恥ずかしいけどやるじゃあ行きます今日の行きますよラーメン花丸食い倒れということでねもう楽しみもう帰るもう行くもう行くダメだねすごい今日もたくさんいろいろね声かけてもらって美味しいね食べ物の屋さんとかもねいろいろさね襲ったからねすっごい楽しみだねもう本当北海道最高ショーが終わったらすぐ行きますのではいまたね、YouTube 動画楽しみにしていただければと思います。あれ今日俺キャンピングカーの話したっけ？したっけ？あしたか？大丈夫か？展示したらやつしたね。大丈夫だ。ということで以上バーティックスイキがお送りしました。